とうとう来ちゃいました。まさか今日来るね。まあさすがに中国人墓地はな、明るくなっちゃってるから、ここぐらいだと動画の収穫するねでも中国人墓地であれを開封動画しない。心霊スポットでも俺の今働いてるところのうん。人がカムイコタンで霊見たとか言ってることない。そうなの？うん、なんかタイマーじゃない、ここでフラッシュフラッシュー。フラッシュフラッシュこれフラッシュ焚いてんのこれ。いや、炊いてない。何にしないといけないのか。うい。よし行こ久しぶりに来るな。う。もうつこあの日っていうか日中行きたい以来じゃね、ここ来るの。ね。まあウォーキングがてら行こうって。また変なブザーになったら猛ダッシュしてくればいい。懐かしいな。動画ねえもんな、その動画。いっぱいあるじゃん。なんで焼肉みたいに匂いしてんだろ人焼いてんじゃん。う。怖いこと言う。3ワットだから結構周り見える。まあそのうち当たってね。でさ、今日天気のはず。今日天気のはずだから。マジでね。札幌はね、19度が21度。旭川は下。旭川って常に寒いからな。暑い時なんてほんと一つ。久しぶりの心霊スポット1ヶ月ぶり以上じゃん。な。ちゃんと行くの。ちゃんと行こう。さすがに動画も補充しないと。もう2週間以上サボってる。最近ダッシュないですね。冷水トンネルが終わってる。眠たさもあってな。ああ、まあ確かにめんどくさいわ。仕事が夜になると眠たくて。変わってねえな。なんだあんなあった？あったあった。ブルーシートで冬の時は閉じてたけど。あ、いたた階段が。あっちの道路だ。なんか感覚が失う。こっからあっち歩いてきたんじゃない？なあ。ここ写真撮ったら写るっつってたよ。嘘。何記者？うまあせっかく来たからいっぱい撮ろう。ここにフラッシュ炊かない方がいいかな。ん。いや、炊いた方がいいくない？嘘、待って。わかんなくない？炊かない。ちょっと後ろ見ないで。怖ってのなんかあった？なんか今ブーって触れた。はい、この横正面からが面白くなった。なんか俺のこのカメラだと何も見えねえ、真っ黒くてこの看板ではなくね。あの時風強かったよ。怖いな。懐かしい。読んでたっけな、急にブーン。なんかさすがにトンネル入る勇気ねえけど、まあ行くか。入り口で待機。寒い。このね、車走ってる音がめっちゃ怖いんで。ね近いのかな。もうすぐそこどうなの？
俺らよく行ったな最初2人で。よく行ったよねあの時。でもさすがにあの時もトンネルの入り口行って帰ってきたけどね。あいつらいなかったら多分あそこ渡ってなかった。多分一生渡ってなかった。トンネルつか知らなかったんだよね場所。うんあっちですよ。確か俺ら途中であっち行ったんだね。ここでも映るっつってたでしそうょ。この前で撮ったらフラッシング。うんそうそこ。面白いなやっぱりトンネルの入り口だな。逆にムービーより写真の方が映るかもね。まあかもしれないね。ムービーだったらどうしても動いちゃうからさ。超武器。はい奥照らしてもうちょい下。この辺。うんもう一丁サムエルとか。オッケー。行くの？帰る？さすがに怖えぜ。帰るぞ。死にたかないぞ。まあそれ死んでけどさ、これサイクリングロードをずっと普通に今日も空いてるんだぞ。まあ直行きすぎたら今ブザーなのかもしれないけどそういうのどうすんだろうね。ね。もしさ早く来てサイクリングロードさチャリ走ってたらブーブーって出せる。サイクリングでもあっち道なかったよなサイクリングロードっつって。でもここ確かずっと行ったら旭川のどっか結構でっかいサイクリングロードがあるんだよ。ほうほう。でも俺さすがに亀井パンまでサイクリングロードっていうのは知らんかった。昔走ってたもんな。走ってたって昔知らねえけど。なんだっけなここの名前。この前っていうか一番最初に来た時書いてあったんだ。駅の名前？あの奥の？そうなんか音いなんかなんとかなんかわかんないけどオッティ車のウッディじゃなくてオッチかなんか日産の系の異常なし。びっくりした横なんか光ってると思ったらなんか石板みたいなやつ。よくここも走ってたな。俺たちこの階段を全力疾走で走ってたからな。寒っこっから階段短くなるちょっと感覚がおかしくなる。ね。これでまたここから広くなるここやったらなんか感覚短いし確かここら辺でこけたねそうそうそう。ここからここでこけたでマグナムのあの電池がね飛び出てねつで壊れたと思ってね車行きませんってついたやね。普通の電池取れてたりし寒いこの気温で釣りやってたのまあそこはカットしとこう待って急にここら辺から歩いて忘れてた普通にだんだん明るくなってお月様も見えて
あ、地味に下見えるね。そうだんだんねもう目慣れてきて結構見えるもんなんだ。うんだってここ立った時見えなかったよ。見えなかった着きました。動画じゃない見てみるとねカメラをだな。